大きくちっちゃくちっちゃくちょっと自分と意識するすごかったちょっとやめてください女性の方がこういう動きはやっぱりできて当たり前っていうなんかもう空気が特に中野さんもねやっぱ色っぽい動きをちょっとこの前ね僕マイケルのバックステップっていうのをちょっとレクチャーしたばかりなんですけどもちょっとかぶってしまいますがまずね右足を一歩前に出してくださいでこの時にまず胸をちょっと張ってください。胸張ります。で、今度、体が後ろに下がった時にお腹が自動的に出ます。で、最後にそのまま膝にドスン。胸を出して、1、2、のけぞります。で、3。で、もう一回、胸出して、のけぞって、ダウン。1、2、3。1、2、3あとはのれんをくぐるのれんをくぐってここで胸が出ますね1、2、3、4 5回くぐってドスンくぐってドスンカウントにすると1、2、3、4で、一個一個形をやろうとすると分かんなくなるので流れでやっちゃってください1、2、3、4、5、6とにかくこの S の字を描くようにそう前から後ろ、押す前から後ろ、押すもうちょっと足出してもいいですよ1、2、3、4、5、6で、見てて分かると思うけどこの膝に入ったところをねこうちょっとね、軽く膝の力を抜いてあげるようなトン、トン、トン、トン膝の力を抜くっていうこうやって曲げるっていう意識じゃなくてただ膝の力をちょっとこう抜いてあげるカクンカクン前から後ろカクン前から後ろカクン軽くここで膝で力をこう外に逃がすようなでね前はほんのちょっとでいい前すぐの後ろ行っちゃって前へ、ちょん、前。どちらかというと後ろの時間の方が長い。ワンワン。前は一瞬だけ。入り始めだけ。ワン、ツー、スリー、フォー、ファイ、シュッ。中村さん、膝、膝。ワン、ツー、スリー、ドスン。ドスン。で、ワームにもいろいろありましてコンテストなどで使うときはやっぱりこうお客さんが見てるのでこう大きくやるんですけど実際にクラブで使うときはここまで大きくはやる方いません実際はこんな感じ軽く見てられるの
トンとトンとトン抜く感じがトンと抜くとトンとトンとトンどうしよう、ここまでは何となく分かるけど、ここまでは何となく分かるけど、ここの抜き方がね、抜き方がね、そうで、ちょっとね、試しにまずくぐるとこからね、ワーン、ツー、膝まで、ワーン、ツー、そしたらちっちゃく、スリー、フォー、連続で、ちょっとこれ、こっち向いてやると、ワーン、ツー、スリー、フォー、1回目はくぐって、スリー、フォーはくぐらない、ワーン、ツー、スリー、フォー。言ってることは分かる。最初の一発目は前からで、この形変えないで一回体を起こして、スリーフォー、ちっちゃく大きく、ちっちゃく、ちっちゃく。なんか黄色いマスクって珍しいですね。うん、これネット。ああ、ネットです。なんかこぼしちゃって染まっちゃったとかじゃないの？でね、これをね、ちょっとこのぐらいの角度でやったりするんですよ。ワン、ツー、スリー、フォー。そしたらこっち向いてすぐ。ちょっと大変だけど。ファイブ、シックス、セーブ、エイト。向きの変え方は、右足が最初前に出てこっち向きだから、今度、急いでこうなりますね。右足を引いて左足を向いて。タイミング的には、ワン、ツー、スリー、フォー、お、ファイブ、シックス、セーブ、エイ、ワン、ツー、スリー、フォー、お、ファイブ、シックス、セーブ、エイ。腰をこうやろうとするっていうのは、腰を使わないんですね。じゃあ、膝？膝ですね。本当膝か。膝の力を抜く。膝かっこいいんですよ、あんまりね、この時こう足上がらないように、そう、足上がるとギアに遠くなっちゃう。そう、あの靴の裏はもうべったり地面についてワン、ツー、フォー。ほんと膝が命です、ワンは。ちょっとできるかわかんないけど、やってみよう。前に出てる右足が引いて左足後ろ。これはね、ワン、ツー、ワン、ツー。足だけやると、1、2、3、4、5、6、7、8。で、ワンをつけると、今のタイミングで、トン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 。これは難しいから、まあ、うん、いいや、こういうのもある。さっきの基本的な動きだけです。ちょっと、もう一回やりましょう。さっきの、大きく、ちっちゃく、ちっちゃく、大きく、軽く、軽く、足かいて、大きく、軽く、軽く、大きく、膝、軽く、軽く。これをちょっとやってみましょう。ではちょっと、簡単に音でやってみようと思います。
ごめんなさい。下手にこう今みたいに早くやんないで、とにかく最初はゆっくり、とにかく言われた通りしっかりのれんをくぐって、くぐったらすぐ体を後ろに持ってきてください。後ろに持ってきてください。ここをね、少し滑らかに胸からお腹、腰の辺をだんだんゆっくりと、ゆっくりと、ゆっくりと。で、本当に膝のとこはカクッて、カクッて、ここだけちょっとこう、速くなる方がかっこいいですね、こっちの方。ちょっとシルエット意識すごかった。ちょっとやめてください。なんでこっちにカムラ使ったワードがそんなに得意ではない人は、この動画見ながら何回も繰り返し練習してみてください。男性も女性もこういう動きはやっぱできないと、ちょっと年を重ねるだけでね、だんだん動きがなくなってくるお年頃なので、そう、少し色気を武器にしていきましょう。ではよかったら高評価ボタンだけよろしくお願いいたします。ソウルセットのワームの体幹トレーニングでございました。ご視聴ありがとうございます。